おはようございます。今日はそらかさんに密着させていただきます。しばさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。起きましょうか。いつも寝てるにゃんこの枕 今日は一日よろしくお願いします。よろしくお願いします。密着します。今日蚊に刺されて痒いですか。あ、そうっすか。わかりました。じゃあまた後ほど。皆さんこんにちは。ムービーつらかのそらかです。おはようございます。さっきそらかでも撮ったよ。今日はそらかさんに密着させていただきます。はい、そらパパと申します。よろしくお願いします。今日はどこ行くんでしょうか。趣味小暮らしじゃないよ。今日はどこ行くんですか。七五三ですね。お参りに行くんですね。わかりました。鳥の鳴き声かコウモリの鳴き声がすごい。そして今日の天気はちょっと相変わらずちょっと曇りですね。まあ降らなきゃいいね。これからじゃあおじいちゃんおばあちゃん家行って、美容院行って着物着てきますんで。今日はいつまで密着するの。今日ずっと密着します。密着です。いや寝るまで。はい、到着したよ。一日密着してます。ご飯ですか、お赤飯ですか、食べますか。肉ですよ。朝から大丈夫ですか。朝から肉食べて、じゃあ食べますか。髪ヘアを整え、ヘアを整えに行くんですね。はい、はい、これ取ってもらっても、はい、買い取って、はい、大丈夫ですか。全然大丈夫です。私も軽く写っていただけば全然大丈夫です。まだ30分もあるよ。あ、引き立てんこになってきた。いいね。自分の後ろにやってる。これつけます。逆じゃない。違う、逆だよ。これつけます。はい、じゃ左目します。はい、じゃあこれから着付けしに触っちゃダメよ、もう分かった。着付け、着付けですよ。今度はケイちゃんだから厳しいよ。やだ、怖いね。ババおばあちゃんね。はい、あれ、そらかさんお化粧するんですか。そう、ちょっと待って。あ、密着のそらかパパです。どうも。ここのさ、手を取ってくれ。はい、持ってこない。おとなしく化粧できるかな。できない。その傍ら、ママはここまで。はい。もったいないし。そうです。お昼ご飯いいからさ、昼ご飯はいいんだよ。今昼ご飯の話。着物かい。食べるかい。つらちゃん大変ですね。どうですか着物、お着物はまた3歳の時とは違いますか。うん、全然違う。そっか、強い。疲れた。じゃあ、そろかさん、完成でーす。でてってて、できまーす。できまーす。はい、じゃあ行きましょう。気をつけてね、ここね。なんかすごいね、きれい。さて、ね、転ばないようにしてよ、この。転ばないようにしてね。危ないかな、ここ。写真撮りますよ、そろかさん。緊張してる。もう疲れちゃったんだよね、もうすでに移動で。お一人。はい、一人。はい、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 ください。顔は引きずってるよ、お前。普通に笑えよ。映ってますよ、顔が。そらかさん疲れちゃったんじゃないかな。上手にできてるからさ、もうちょっと頑張れ。お、なんかもらいましたね。仕事参りこれはね。それなんですか。何でしょうか。開けてみよう。早速開けちゃおう。これ
それね、これそれ何れ雨雨アートじゃね、なんだろう、中身うえ、雨雨は後にしましょう。はい、え、ちぼさんおめでとうです。見えないじゃん、おめでとう、そこに立ったら。はい、ちぼさんおめでとうございます。よし、じゃあさあちゃん、はい、お控え室に赤絨毯でございます。どこ行くんですか、さらこさん。赤絨毯でございますよ。赤絨毯歩いてください。レッドカーペットでございます。みんな一緒、お茶飲んでんじゃないの。座ってて多分大丈夫。ついてたよ、カメラ見てよ。ついてなかった。ついてたよ。あ、おみくじやりたかった。ママ、おみくじやりたかった。おみくじ、おみくじやったじゃん、1年に1回やればいいんだよ。ちょっと写真そこで撮るか、撮った、うん、写真撮ろうぜ、さらか撮ったよ、七五三っていうところ。いいから、さらちゃん行ってよ。さらちゃん行ってよ。さらちゃんはこれね、大きいのね。なんかお料理マックス。え、お料理でテンションマックスだから。さらちゃん好きなんでいいよ。これでいいの、こっちじゃなくて、寿司じゃなくて、寿司じゃなくて、寿司じゃない、こっちはおにぎりだよ。おにぎりだよ、これ寿司じゃなくて。こういうのもあるよ。あるんじゃねえんだよ。さあちゃん、食べますか。すいません、ありがとう。はい、1人ずつ。あ、2はずつだね。すいません、ありがとうございます。アップじゃあ大丈夫です。はい、すごい、美味しかった。美味しかった、一応一番楽しみだったもんね、これね。何よりも楽しみだったでしょ、これで。じゃあこれで一応七五三終わりですけど、どうでした、七五三。まだ終わりじゃないよ。まだ終わりじゃないの。車に行ってね、キャンディー食べるもん。あ、そっか、わかりました。じゃあ車行きましょう。